強敵だな。おまけだ。チャンスだ。決めて。こっちだ。そらそら、頼みます先生。頼んだアニエス。スキアリジュディスさん、もらった。好機、チャンスだ。もらった。よし、上出来た。さすがお母さんですね。これは一体、どうやら膨大な霊視情報が集まっているようですね。あの気候の先に塔の中枢があると見てよかろう。どうやら区切りみたいです。はぁ、しみるわね。あれが最終地点みたいだね。ゲネシスも反応しています。おそらくあそこに七つ目の。とにかく進むぞ。ラ・オラシオネーズ、100年前の革命時に流行った歌ですね。かつてカルバードの国歌として採用も検討されたそうですが、結局ホワイトクローブの誓いになったっつう話だったか。民主勢力の台頭と
王侯貴族の凋落、革命政府としては格好の歌だろうが、王国を惜しむ一部の歌詞が問題となった。歌詞を変えようにも広まりすぎて、結局別の歌が採用されたわけだ。歴史の授業を受けに来たわけじゃねえけどな。歓迎するぞ、アークライド。その助手どもにマルドゥックの SC、 元守護騎士の皇天獅子殿も。すでに捨てたな。捨ておいてもらおう。ところがこの場では過去がある程度の意味を持ってくる。アニエス・クローデル、いやアニエス・グラムハート、お前が本名を隠しているのと同様な。そういえばそれが小娘の本当のフルネームってわけだな。ええ、父が現職についてから保護プログラムで隠していますが、2年近く母方のせいにしているので、今の方にも慣れてしまっていますね。ああ、そういえばこの状況でグラムハートも動いてたみたいだな。さすがは希代の政治家にして脅迫者、行動力と実行力は大したものだ。ははうまく噛み合えば十分交渉する余地はありそうだったが。ふざけたことを。村一つ滅ぼした連中と大統領が取引なんてするわけが。さすがの父でもそこまで割り切らないと思います。ふふ、そいつはどうかな。某結社と取引した噂も聞くが、まあいい。微妙な親子関係にわざわざくちばしを入れる趣味はない。どういう戦いでエプスタインの血筋を取り込んだのかは興味深いが。ちなみにばあさんは幼女で、博士と血はつながってないって話だぜ。やはりゲネシスについてそこまで詳しくはないみたいだな。ドン・ジェラール、いや旧王国の末裔たるジェラール王子、もしくは DG 教団のダンテス幹部司祭と呼ぶべきか。うーん、オラシオンでやり合う直前まで確信はなかったようだが、お前が待っていたのは俺なんだろう。それもパンデモニウム化を餌にしてな。それはうぬぼれるな、スプリアン。確かに貴様をここへ呼び寄せるのが目的の一つでもあるが、あくまで余興だ。俺の目的はパンデモニウム化そのもの。王国など DG などアルマータですらどうでもいい。貴様からこの力を奪ってから俺の在り方は根本から変わったのだ。偽りで成り立つこの国の大陸の世界の真の姿をさらけ出すため、純粋なる恐怖として己を完成させるというあり方にな。どうでもいいって。ううん、それよりも偽りとか真の姿とか全然わかりませんけど、バンから奪った力、まさかそいつがゲネシスを通じてこのハンマカを引き起こしてる元凶ってこと？ははは、その通りだ。きっかけは11年前だ。ある教団ロッジから上層があった。魔の因子を宿したという少年を確保し、それを抽出する試みをしているとな。俺が言うのもなんだが、DG というのはとことん頭のネジが外れた集団だった。女神の存在を否定するためにあらゆる方法を追求して人を貶める。その多くは的外れだったが、いくつか大当たりも引き当てていた。その最たるものがこいつが生まれながらに持っていたというデアボリクコア。この世に存在しないはずの魔の因子にして力の源を取り出す実験だったわけだ。旧王家の末裔として幹部司祭だった俺は献上されたそれを取り込むことを即断した。
王国復興などどうでもいいし、長らえるために寄生していた教団などもっとどうでもいい。そんな乾いた俺を引きつけてやまない輝きが、その魔核にはあったからだ。そして俺は文字通り生まれ変わった。結社による威力偵察と S 級遊撃士が指揮する教団殲滅作戦、二つの危機を文字通り悪魔的な力で切り抜けた俺はマフィアへと転身し、小物極まる先代をはめて粛清し、アルマータという足場を手に入れた。古巣の後進である庭園からメルキオルを取り込んで手足も揃えてな。パンさん、空白の7年間にそんなことが。その魔核ってのが何なのかは分からないけど。じいさん、あんたも知ってたんだな。うん、教団殲滅作戦の時に裏側で協力していた縁でな。心神喪失の状態で奇跡的に生き延びたヴァンの回復に少しばかり協力し、その4年後高等学校を退学し、当てどなくさまようこやつと再会したわけだ。あの時には先生に散々迷惑をかけちまいましたね。まさかパンさんも。カトルさん。悪いな、カトル。詳しい話をしてやれなくて。だがお前は俺とは違う。とっくに立ち直れているはずだ。大切な家族と巡り合ったことでな。うん、その通りだ。僕の家族は博士にエレネーたち、職人街に理科大学、ベルヌにだって大切な人たちがいっぱいいる。でもそれはパンさんだって同じでしょ。ああ、そうだな。ご説明ありがとう。ジェラール、あんたナレーターの才能があるぜ。マフィアなんざやってないで、改めてそっちでも目指したらどうだ。ゴッチ監督の映画なんかおすすめだぜ。ジュリスもお色気担当で出そうだし。誰が出るか。誰ごと。こうなった俺にこの世のあらゆる生き様など無縁。そろそろ最後の仕上げといこうか。イデオアペイロン、呪われし王家が残した聖魔の体験よ。てめえ、この正気は。あの文様はメルキオルと同じ不死者の。やはりあの時間違いなく亡くなっていたということですか。フフ。ああ、帝国の呪いじゃないが、取り込んだ魔核を真に解放するには生の枷を外す必要があったのでな。そのために俺はクレイを逃げとし、オラシオンという部隊を整えた。全てはアークライド、魔核の元の持ち主であるお前の手にかかり、不死者となってハンマカをもたらす力をゲネシスを通じてこの地で振るうために。ふざけないでください。勝手なことばかり。そんなことのために多くの命と思いを踏みにじって。メルキオルとは違う意味で、やっぱあんたも最悪だわ。すまねえな、ジェラール・ダンテス。ああ、多分もともとのあんたはそこまで歪んじゃいなかったんだろう。滅びた王家のしがらみにとらわれ、意に染まぬ狂気の教団に頼って。そんなあんたを俺が持っていた魔核が変えちまった。くっ。
クレイユにしてもディンゴにしてもオラシオンで犠牲になった連中にしても今まさに起きているハンマカの危機も、まあ結局そこに行き着くんだろ。パン、さ、叫んな。違うよ、バンさんのせいじゃ。うぬぼれんな、バンアークライド。この俺の在り方もハンマカも俺自身が選び成し遂げてきたこと、貴様から奪った魔覚に左右されたのでは断じてない。ましてや貴様ごときに哀れまれる筋合いもな。元の宿主たる貴様を倒せば最後の因子が解放される。そうすれば俺の中の魔覚は完全となって真の姿を取り戻すだろう。食らわせてもらうぞ、抜けが！させません！ふざけんじゃねえぞ、このオールバック野郎が！先ほどから聞いていれば感化できぬ言葉ばかり。訂正してもらいます。ダンさんは、私たちの大切な人は抜け殻なんかじゃありません！なら俺は歪んじまったあんたにもう一度だけ引導を渡してやる。魔覚の元の持ち主としてじゃなく、裏解決屋としての流儀を貫くためにな。いいだろう、それでは死ね、スプリガン。ガード展開。さあ終幕といくぞ。待とうとすっか。押せ押せで行くわよ。やれやれ、期待外れな。頼んだ！おお！くっとな！あーくっ！こうでなくては。その程度か。ここは任せよ。シャードブーストのチャンスキーが発動。さあ洗い手にせろ。
れがデアボリックコアか。睨んだ通りだ。貴様と共鳴して完全となり始めたぞ。真の姿となる前に少しばかりデモンストレーションといこうか。うわシャイタン、タイ君、いや、それを超えた。わー、このプレッシャーは、なんというレイアス。悪くない、悪くないな。この段階でここまで行くなら、真の姿となったらどこまで。噂の結社の最強すら余裕で上回るだろう。ですが、あのメアがいない状況では。いや、おそらくサボってダミンを貪ってるだけだろう。メアコ、いい加減起き上がれ。今こそお前の出番だろうが。うるさいわね。コウとか呼ぶんじゃないわよ。メアちゃん、ね、目を覚ましたの？ふん、ずっと起きてたわ。修復処理で半覚醒モードだったけど。そう、そこまで来ちゃったのね。お前の正体はまだ思い出せねえが、果たして来た役割はわかる。とっとと仕事をしてもらおうか。ま、いいけど。一応聞くけど、いいのね？ああ、もちろんだ。待ってください、二人とも。役割って、それにどうしてそんな。それじゃあバン、夢から覚める？覚めない？いつもの言葉じゃ。ああ、サメルズ。カボソとアイザリを知るべき、今ここに限界する。我は悪夢にして、また悪夢を食い破る獣なり。そっち系だったか。まあいい、これにてしまいだ。決着をつけるとしようぜ。俺とあんたのどちらがふさわしいかを。いいだろう。無様な枷ごと食らい尽くしてやろう、バンアークライド。預けていたのを返してもらうぜ。
頼むぞ、ジュディス嬢。ここは面白い。好きあり。行きなさい、ハン。ここは面白い。頼んだ。ここは任せよ。もらったわ。頼むぞ、ジュディス嬢。まだだ。バンさん、よかった、これで。手放してみるといかにおぞましかったかわかる。ああ、人には過ぎたもんだ。だが悪かったとはもう言わないぜ。当然だ。貴様と同じく俺は俺の流儀を貫いただけ。そして俺の望みは邪魔な代わりに果たすのだから。やはり俺はもう知っている。煉獄すら存在しないことも。だがあえてこの言葉を送ろう。より見守っているぞ、バン・アークライド。貴様が純粋なる恐怖として完成するのもな。ちょっと待ってよバン。いいからそいつを離しやがれ。無駄だ。こうなった以上あるべきところに戻すしかねえ。消えた。いいえ、バン様のもとへ。悪いな、依頼を途中で放り出すことになっちまって。だが
最後のゲネシスはお前らだけで見つけられるはずだ。以上、臭そうなリストは俺なりにまとめたから参考にな。がバンさん、7の魔を束ねる五兆が1、バグランツ・ザイオン。それじゃあな、後片付けはよろしく頼んだぜ。それと、おごれなくなっちまったとエレインたちに謝っといてくれ。バルクホルン先生、後のことは頼みます。叫んなこら！何よ今の。今何かあったか？あれ、もしかして大統領？いつの間に。すまない、ちょっとしたサプライズでね。記念祭万歳。改めて皆さんと祝わせてほしい。もちろんだぜ大統領。グラムハート万歳。カルバードに栄光あれ。申し訳ない、安全のため距離を空けてください。よかった、みんな何とかしてくれたのね。悔しいけど、さすがは。そう、また行っちゃったのね、あのバカは。言ってません。アニエスさん、フォローの設定画面。もしかして。ダメ、何の反応も。だったらお願いです、メアちゃん、どうか起きてください。これは。うるさいわね、起きてるって言ってるでしょ。お願いします、バンさんの行方を教えてください。メアちゃんが出てきたってことはまだ遠くに行ってないんでしょ。何？本当ですか？確かにバンさんだけが使用できる特別なホロー。しかも何らかの目的であの方を見守って、いえ監視してきた。それが起動してるってことは。
確かにあいつはまだこの次元にとどまってるわ。だけどあいつは選択した。グレンデルという拘束具を外して自分のものだった力を受け入れ、世界を喰らう魔王としての己自身を狭間に封じて消え去ることに。やろう、やっぱりか。ひどいです。ああ、約束する。俺たちは英雄じゃない。ヤバくなったらケツまくって逃げりゃいい。世界の命運なんかよりもてめえの命あってのものだねだからな。白黒つけないスプリガンらしく無理せずクールにケリをつけてやろう。そしてハンマカを食い止められれば全部が元通りになるだろう。とっとと終わらせて、サウナにスイーツのフルコースとしゃれ込むぞ。冗談じゃない、そんなの詐欺じゃないか。完全に契約違反です。認められるものではありません。私はねえ、一発ぶん殴らないと気が済まないわ。ちょっとみんな、あやつが何をしようとしていたか死として薄々気づいてはいた。おそらくこの世界に居続けることにずっと後ろめたさを感じていたのだろう。その昔、おそらく世界が一度書き換えられた時、それまで七十二中だったはずの煉獄の悪魔に新たに加わったとおぼしき五中の魔王、自らの正体がその一中であると知ってしまったあたりから。先ほどおっしゃっていた。なんだそのたわけた話は。教会でも非中の日だが、それを証明することはできる。始まりの地、かの場所にある大崩壊以前の記録との齟齬によってな。青黒き時の力を秘めた漂白の魔王、そうエゼル記には記されておる。守護騎士の方がおっしゃった。それがヴァンさんの。だが私が間違っていた。あやつの望みもあやつの絶望も、人と人との間にあっては決してあやつ一人のものではあるまい。それに気づかせられなかったのは死としての私の落ち度であろう。だからお願いする、メア殿、どうか彼らがあのバカ弟子に文句をぶつける機会をもらえまいか。圧が強いってば。分かったわよ。本当ならとしてありえないけど、せめてヒントくらいは教えてあげるわ。今のあいつが一番心を残している縁を感じてる場所に行ってみなさい。多分あまり時間はないわ。それじゃあね。エレイン殿、お主も付き合うがいい。はい。あんだろうが、ここじゃねえとすりゃ。アラミス、うん、今の彼ならきっと、ひょっとしたら屋上とか打ち上げの時もおしゃべりしてたし、よく出てたりするんじゃないかしら。そこです。行こう、アニエスさん。はい。逃がすかよ。
大丈夫。今の彼ならきっと。この者たちならば。